見て。うん、見せて。お魚。どこ？クマさん。クマさん。すごい可愛い。見てママの。一緒見て、これある。うん見て、こうやってなってる。かっこよくできたね。近いじゃん。可愛くできました。take you there.